天気は雨。天気はね、悪いね。雨ざーざー降ってますね。なんでなんで。いって自分で面取りしてんの。卵も剥いたしも。今日は何ですか。おでん。おでんですか、リーチ。後ろに行きますよ。あ、来てました。あ、行った。あ、でんつけ。おでんのでんちゃん。でんちゃん。今日はおでんなんだよ。あれ。おでん。大好き、すごく。大丈夫。おでんの、あの大根見に来て。気をつけてね、ゆうたくん。早く作って。これ、大根で大根なんか食べらんない、これ。早く食べらんない。わが入れ場してないんだから大根とけばあって。大根じゃないの、口の中でダメだ。できた、はい、大根向いてるの。あとどっち、反対いい OK ね、それ皮捨てて次だよ、問題はこの中に入れてくるんだよ。半分に切る。半分に切っちゃればこうやって、そーっと。あ、切り込みだ。切り込み、それはこっちでやった方がいいと思う。大きいやつの方が、このぐらい見て、ちょっとね、これ真ん中いっちゃったら似てる箸でひっくり返してるとバラバラの出来になっちゃうから、何か言ったの？ピークサちゃん。油揚げ。あ、そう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 。何か言ったの？ピークサちゃん。油揚げ。あ、そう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 。え？はい、オッケー。リッチ、一回だけちょっと貸してくれる？もう大丈夫だよ。抜いちゃって。よくしょ。あれ？よくしょ、よくしょ。ママは？ママの方です。あ、私が時間がかかるでしょ、作るのって。そっちゃん、あ、いいよ。してない。まだ完成してない。あ、そう。うん、してないって、そっちゃん。まだ完成してないって。はいはい、できました。りーちゃんさ、味見させてあげてくれる？あ、そうだ、味見させて。あなたが味見てみて、どこらいの味ついてるか分かんない。買ってないまだ前とかになってないよ。味見そうちゃんできました。それが最初の段階、本当は入れる前に味見した方が良かったんだけど、いや、まだ変わってない、この味。これが元の味。こっから味が出たい。最初は全然味に使ったけど、ロムと味。おっさん、俺何やってんの？袋溶けるから。そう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 、はい、あ、まだ入ってる。すごい。はい、もう一つ。高かったんですよ、ソーセージ。これも買ってきた。ただね、昔あの高すぎてちょっと喋りながら話してる。積みでだって気分だもん、持ってやつ。だって喋りながら。売ってないんだもん、あそこオリンピック。あ、そう。はい、じゃあこれ一皿ずつ。ごめんね。いいよ。高かったからちょっとおでん高い。いや、高いと思うよ。今だっておでんの段すごい高いんだよ。だって5000だよ。でしょ？いくらか半分ですよ。でも切ってもらう。楽しみじゃん、これ。いや、うまいと思うよ、こんだけ入るし。よし、じゃあいいよ。そういうことだ。そしたら、これさ、肉団子半分ずつになる。教えてったら、教えて。4個入れたら4個。はじゃん。これは、あっちからなかなか食いねえなって。そうでしょ。できればね。こっちに行こう、こっちに鍋で帰って、こっち行こう。ここに置いちゃっていいから、はい、どうぞ。うちの鍋に置いちゃっていいからさ。お、1個ずつ下置きな。はんぺんスープ。これ、なんでこれ余った？これは、おでんで、うん、この中には大根、
ちくわ、卵、うん、あとミネとかウインナーとか肉団子、うん、肉団子とかいろいろ入っております。はい、おかえり。匂いでつらいてきた。匂いでつらいて誰か来た。あ、これ来た。もう一人来た、もう一人来た。ほらここにそうちゃんが来ました。おでんです。お父さんも来たよ。はいでーす。バイバーイ。完成。すごいね。相当あるね、みーちゃんこれ。相当あるよ、ほんとに。多分3食。おでん。おでんです。完成です。完成です。おでんです。なんか鳴ってます。炭が刺してきましたね。あ、炭が刺してきました。よかったよかった。何？余ります。喜ばないです。雨だからね。こっちは飛んでます。